ソニア、待つんだソニア。行っちゃったね。なんで帝国が。そうだぜ。別に不思議が。我々帝国と確かに別に今すぐ。でもよ、もう帝国に闇の者。陛下が常。私の力なら、これくらい楽勝よ。エグベルトから和解についての話し合いを持ちかけられた一行は、無事に帝都へと。
ただいま戻りました。戻ったか。来たか、エルヴィン。取り急ぎと思い、この者だけ。よく来たエル。光栄です。ではエグベルト、会議の進行の方は任せ。何？さて、これは、陛下まだわからないのかな？貴様。光の末裔。おのれ。茶番はここまでだ。入れよ。おのれ、ボーゼル。悪いが、俺はこっちにつかせ。なんだと。俺には俺の。行くぞレオン。これはエグベルトか。陛下だ。お亡くなりになられすまん。たかが。かの者の剣となれ。